サムライ TV をご覧の皆さん、こんにちは。パチスロ必勝ガイドのマリーモです。サムライ TV2 回目となります、今回ですが、私が出演させていただくことになりました。今回の収録ホールさんは山形県山形市のスロットタウンエルパソさんとなっております。時刻がですね、今11時半ぐらいなんですけれども、すでにもう開店していて、ある程度稼働もねしているという状況の中からスタートということになります。とりあえず今台を押さえてまして、緑丼ビバツ、こちらをね撮ってみました。どういう風になるかちょっと分かんないんですけども、まずそちらの方打ってみて、手応えがないようであれば、またねいろいろと見てみようかなと思います。ハーネスとジャグラーが比較的台数が多い2機種になりますんで、そのあたりの状況も見つつ動ければなと思ってますんで、ぜひ最後までご覧いただければと思います。それでは実戦の方いってきます。はい、では緑丼ビバ2を打っていきたいと思います。今のところ683ゲームトータルで回って、ボーナスが両方ボーナスでカウントしてるのかなとすれば、ビッグとレギュラーが2回ずつ当たってるととか、RT で、カウントが上がるタイプかもしれませんね。ちょっとそこら辺は打ってみないと分かんないんですが、この辺りを見つつ行ってみたいと思います。若干騒がしくなってきたので、ビリゲーゾーンの広角に入ったか、入ってすでに当たって今前兆中かっていう感じだと思います。だったのかな。ちょっと今気づいたんですけども、ここ見るとこの752っていう今のゲーム数と、ここのゲーム合計752っていうのがリンクしてるんで、これ今日のデータだと思うんですが、最大獲得1944ってなってるんで結構出てるんですね。で ART 総回数4っていうのが、こっちの特約 RT っていうのと被ってるので、これがその ART の初当たりというか、初当たりだったり、あとは ART 新ボーナスでいて再開して上がる回数だったりかな、ここのこの4回っていうのですね、きっと。なんですでにもうこれ結構出てる台ってことですね。そう、なんか最近のね、データ機器はいろんな種類があるんで、特徴を把握しないと結構大事なところを見逃しちゃうことが多々ありますんで、こういったところもね、ちゃんと見ておいた方がいいということですね。でもこの結構出てるっていうのは、しかも稼働が少なくて出てるっていうのが、ちょっとポイント高いのかなという、たまたま設定と関係ないところで引きで出したっていう可能性ももちろんありますが、結局今の台ってなかなか設定が分かりにくい仕様の台が多いので、
まあ、出てないよりはもちろん出てた方がいいだろうと、高設定の可能性は上がるかなという感じです。さあジャックチェリーでございます。ジャックチェリーからは、はずきボーナスおで、この強チェリーからは赤7で、ジャック波かなは、ジャック波はドンちゃんですね、そのボーナスが、出てくれば高設定の期待度が上がります。まあ、何かしらの前兆に入ってますね。お、熱い、これは熱いですね。あ、初めて見た、こんなパターンあるんだ。だいたいこう、まあ、こっちが赤でこっちが緑みたいな、その割合が変わるっていうんだけど、こんなのあるんだ。プレミアムかな。まあそれは勝つよね。200枚かな、投資200枚で当たりました。まあきっと強チェリーでしょう。強チェリーから発展していった演出なのでね、その前のジャックチェリー後は別に騒がしくもなかったですから、特別。お、いきなり出たよ、強チェリー赤7。これ高設定ほど期待度が高い、期待度が高い、出現割合が高いボーナスですね。だいたいそのジャックチェリー葉月、強チェリー赤7、弱波、弱風か、弱風ドンちゃんの合算が1000分の1を上回るようであれば、高設定というかむしろ6に期待できるかなという、その数値だけ見ればですね。お、早い、開始10ゲームでチュパカブラがやってまいりました。これで、7揃いというか、まあ、AT で ART かの期待度が高まりました。あとはアナコンダのアナゴさんが出てくれば相当熱いんですが、お、強チェリーなら来た。あー残念、当選ならず。あー、その、そしてチュパカブラも消えてますね。これはダメかな。斜めで揃ってくれれば。はい、ダメだ。ちょっとこれは今回は当選ならずで終わりそうですね。さあ、まあでも気を取り直して行ってみましょう。
チャンス目です、いきなり。ギリゲゾーンに入るかも。さあ、前兆ステージです。降格の可能性もあるところで弱風、ボーナスも期待できるかもしれません。ここで終わると弱いんだよな。あー弱い。開いちゃえ。開かない。さあ残念でございました。お、結局この台って疑似ボーナスと ART で構成されてまして、疑似ボーナスが最大、まあ、ビッグの60ゲームエクストリームビッグボーナス BB に引けば、まあ、それプラスアルファにはなるんですが、まあ、それもね相当低い何万分の1とかいう1万何千分の1っていう確率なので、トータルすると、まあ、なかなか引けないと。で1ゲーム 2.4 枚だったかな、ビッグ中もね、まあ、そう考えるとやっぱり ART 引かなきゃ話になりませんよね。どんなにビッグが連チャンしても獲得できる枚数ってそんな多くないんで。お、あー弱チェか、まあ、とにかく経緯はどうあれ ART を引かないと本当にお話にならないですね。またジャックチェリーから降格示唆ステージ突入です。お、さあ一応まあ降格示唆ステージがだいぶ前から来てるんで、もしかしたらもう落ちてるかもしれないんですが、一応降格っぽいところで強波、強風を引けました。さあその直後に今度は弱風です。さあこれは負けるにして前兆に行くかな。この後さあ前兆ステージ、ボーナスの前兆ステージですね。強風は一番ボーナスに期待できる役ではあるので、まあ、ただでさえ熱いんですが、一応降格っぽいところで引けたので、まあ、なおさら期待できるかなといった感じです。お、
大群でもないか。右を選べば熱いけど、まあそうだよね。あー弱い、これはダメっぽいぞ。お、また行った。強風引いた後に、弱風を2回引いたんで、それでまた広角に移行したのかもしれませんね。チャンス継続しているので、ここでもう一回チャンス役を引きたいところです。さあ今気づきましたが、一応ビリゲゾーンが期待できるゾーンに入ってはいますね。200ゲームなんだろう、そのゲーム数の末尾が、まあ、80ゲームぐらいだったかな。例えば180とか280とか、まあ、それくらいからビリゲゾーンの降格に移行する可能性があるというようなことを確か雑誌か何かで見ました。まあ、そのビリゲで広角にいればチャンス目引いた時はもちろんですが、引かなくてもビリゲゾーンが期待できるので、まあ、そこを狙ってちょこっと打ってみるっていうのもありかもしれないですね。例えばまあ260、70ぐらいで捨てられてる台を、まあ、100枚150枚打ってみるとかね。でもまあ結構しょっちゅう訪れちゃうので、ビリゲ広角のチャンスゾーンというか、まあ、なかなかやめにくいし狙いにくいところではあるんですけども。